日本語名詞1、動物。パート1、馬。馬。乗る、乗る。猫、猫。魚、魚。食べる、食べる。お父さん、お父さん。誕生日、誕生日。子犬、子犬。ネズミ、ネズミ。捕まえる、捕まえる。吠える、吠える。犬、犬。怖がる、怖がる。あなたは馬に乗ることができますか？あなたは馬に乗ることができますか？私の猫は魚を食べます。私の猫は魚を食べます。お父さんは誕生日に僕に子犬をくれた。お父さんは誕生日に僕に子犬をくれた。猫はネズミを捕まえる。猫はネズミを捕まえる。彼は吠える犬を怖がる。彼は吠える犬を怖がる。パート2、父、父。牧場、牧場。持つ、持つ。牛、牛。飼育する、飼育する。怒る、怒る。背中、背中。弓なり、弓なり。夜中、夜中。母親、母親。象、象。川の中、川の中。小僧、小僧。体、体。洗う、洗う。蛇、蛇。頭、頭。持ち上げる、持ち上げる。父は牧場を持っていた牛や馬を飼育している。父は牧場を持っていた牛や馬を飼育している。猫は怒ると背中を弓なりに反らした。猫は怒ると背中を弓なりに反らした。時々私の犬は夜中の間に吠えます。時々私の犬は夜中の間に吠えます。母親の象は川の中で小象の体を洗ってやる。母親の象は川の中で小象の体を洗ってやる。その蛇は頭を持ち上げた。その蛇は頭を持ち上げた。パート3、豚、豚。猿、猿。羊、羊。絵、絵。描く、描く。熊、熊。木、木。登る、登る。ライオン、ライオン。牙、牙。剥き出す、剥き出す。アヒル、アヒル。ガチョウ、ガチョウ。区別、区別。この子は豚じゃないわよ、猿よ。この子は豚じゃないわよ、猿よ。羊の絵を描いてください。羊の絵を描いてください。
クマは木に登ることができる。クマは木に登ることができる。ライオンはさらに牙をむき出した。ライオンはさらに牙をむき出した。アヒルとガチョウの区別がつきますか？アヒルとガチョウの区別がつきますか？もう一回。馬、乗る、猫、魚、食べる、お父さん、誕生日、子犬、ネズミ、捕まえる、吠える、犬、怖がる、父、牧場、持つ、牛、飼育する、怒る、背中、弓なり、夜中、母親、象、川の中、小僧、体、洗う、蛇、頭、持ち上げる、豚、猿、羊、絵、描く、熊、木、登る、ライオン、牙、むき出す、アヒル、ガチョウ、区別。あなたは馬に乗ることができますか？私の猫は魚を食べます。お父さんは誕生日に僕に子犬をくれた。猫はネズミを捕まえる。彼は吠える犬を怖がる。父は牧場を持っていた牛や馬を飼育している。猫は怒ると背中を弓なりに反らした。時々私の犬は夜中の間に吠えます。母親の象は川の中で小僧の体を洗ってやる。その蛇は頭を持ち上げた。この子は豚じゃないわよ、猿よ。羊の絵を描いてください。熊は木に登ることができる。ライオンはさらに牙を剥き出した。アヒルとガチョウの区別がつきますか？日本語名図1、動物、終わり。